明治天皇と伊藤博文。伊藤博文というと千円札を思い浮かべる人は高度成長期以降昭和の中頃に生まれた人でしょう。伊藤は安政生まれの明治人です。日本は江戸から明治へと大きな変貌を遂げました。世界史上稀に見る近代化です。欧米列強が圧倒的な強さを誇っていた時代に、なぜアジアの国がこれほどまでに輝いたのでしょうか。その理由は2人の偉大な指導者の力によるものと、ここでは仮定します。明治天皇と初代内閣総理大臣の伊藤博文です。この動画では激動の明治時代を生き抜き、結果的に植民地支配の脅威から日本を守るために人生を捧げた2人のリーダーそれぞれの側面と共通点に焦点を当てます。最後までごゆっくりご覧ください。人物を愛す明治天皇。伊藤博文や山縣有朋ら才能ある人物を開花させたのは紛れもなく明治天皇です。明治日本が直面した最大の国難は、何よりもまず1904年から5年にかけての日露戦争でした。明治天皇は伊藤を非常に信頼しており、日露戦争が始まる直前には伊藤の考えを前もって聞くようにと命じ、さらに伊藤に東京を離れるなとまで命じました。当初明治天皇は最後まで外交的解決を望んでいました。伊藤は陛下のお気持ちを考えたのでしょう。陸奥宗光、井上馨と共に満漢交換論を唱え、ロシアとの不戦を主張しました。同時に桂太郎、山縣有朋、小村寿太郎らが提唱した日英同盟に反対しました。また単身ロシアに乗り込み、皇帝ニコライ2世に謁見し、満州朝鮮交流説を唱えましたが、ロシア側に拒否されています。その結果、伊藤のこの行動がロシアに満州平野での軍備拡張の時間を与えたという説もあります。明治天皇も地方の海皆同胞と思うようになど波風の立ち騒ぐ乱と漁政を会議場で下しされるほどでした。伊藤は明治天皇の戦争回避の願いを叶えるため様々な努力をしました。しかし結局戦争は遂行されます。当時ロシア帝国と日本との間には横綱と幕下ほどの圧倒的な国力の差がありました。日本がこの国力の差を克服し戦争に勝利できた最大の理由は日英同盟の影響もありますが、明治天皇のリーダーシップのもと一丸となって戦った日本人の精神力です。日本国民の強い精神が国力の差を埋めたのです。明治天皇から絶大な信頼を寄せられていた2人の名将、乃木希典と東郷平八郎の働きは特に顕著でした。東郷平八郎は1年をかけてロシア太平洋艦隊を撃破した後東京に戻り、1905年元旦に皇居で新年の宴を開いていました。その席上、伊藤助行海軍軍令部長が、東郷も1年間の戦争でかなり疲れているはずだから交代させたらどうかという話が出ていると言うと、明治天皇は急に顔色を変え、東郷の前で、いや、東郷を交代させてはならないと強く言いました。さらに宴会の後、海軍大臣山本権兵衛を呼び出し、東郷は絶対に変えてはならないと言明しました。この深い信頼に感動し鼓舞された東郷は、称賛を心配する明治天皇にこう答えました。敵艦隊を撃滅し我が心筋を安らかに眠らせんことを謹んで誓います。その通り、ロシアのバルチック艦隊は全滅し、世界海戦史上前例のない勝利を収めました。その結果、東郷は今日に至るまでイギリスのネルソン提督をしのぐ史上最高の提督として世界中で称賛されています。また日露戦争で最も困難な戦いであった旅順要塞戦において、乃木希典は2度の総攻撃に敗れ多大な死傷者を出しました。その最大の原因は、参謀本部が敵の戦力を実際の3分の1程度に過小評価し、乃木率いる第3軍に全く不十分な戦力しか与えなかったことにありました。しかし無知な国民からの乃木批判は相次ぎ、自宅に投石される事件も起こりました。そして同じ長州藩出身の参謀総長山縣有朋までもが、明治天皇に乃木を交代させなければならないのではないかと質問しました。明治天皇は
旅順用再選の困難さを誰よりも見抜いており、乃木が変われば乃木は生きていない、乃木が困難な戦いをするのであれば誰も変われないと乃木を信じました。乃木は明治天皇の信頼に応え、二人の息子を戦死させたにもかかわらず、人間技とは思えないほどの奮闘でついに旅順を陥落させました。千に一つ、いや百万に一つの奇跡的な勝利でした。こうして旅順の陥落は保天海戦、日本海海戦、ひいては日露戦争の勝利へとつながっていったのです。もし乃木と東郷が入れ替わっていたら、日本はロシアの植民地になっていたでしょう。このように明治天皇の人物を見抜く力が日本を救ったのです。明治天皇が日本の近代化と文明開化に果たした役割は非常に大きなものがあります。1932年に海軍の青年将校が起こしたクーデター、五一五事件に関わった立花幸三郎という農本主義者が、戦後神武天皇、天智天皇、明治天皇の3人の天皇について書いています。つまり神武の成立、大化の改新、明治維新が日本史上最大の出来事だったということです。これらの最大の出来事の時に明治天皇という人格的にも能力的にも優れたカリスマ的君主がいたことは、日本にとって大きな恵みであったと思われます。大久保利通、伊藤博文、山形有朋、乃木希典らが活躍し、日本が近代化、文明開化を素早く遂げることができたのは、この明治天皇の存在があったからです。ちなみに明治天皇だけが大帝と呼ばれています。どんなに優れた憲法や制度、組織を作ってもカリスマ的な人物のいない時代はやはり貧しいのです。明治天皇が大帝と称されたのは、明治天皇がヨーロッパの絶対君主制国家の君主たちとは違ったからだと思われます。例えば明治天皇が御前会議で居眠りをした時、そばにいた山形有朋がサーベルで床を凍っていました。明治天皇は西郷隆盛と相撲を取ったり、足音だけで乃木希典がやってくることが分かったというようなエピソードが数多く残されています。それはある意味明治天皇が周囲からかけ離れた存在でなく、体と体でぶつかり合うなど非常に人間的で親しみのある君主であったことを示しています。ですから明治天皇が崩御した時、乃木希典は妻と共に殉死する道を選んだのです。明治天皇は臣下との人間的なつながりを深め、その人物を見る洞察力は並々ならぬレベルにあったと考えます。天皇も含め全ての政治家がその時代の日本の課題を共通に認識しており、欧米列強に対して一致してことに当たっていたことがうかがえます。それらを束ねていたのが明治天皇だったのです。青年期には自保で新政論者である漢学者元田長実や佐々木隆之の影響を強く受けて、西洋の文物に対しては懐疑的であり、また自身が政局の主導権を掌握しようと積極的であった時期がある明治天皇でした。しかしこの時、こうした事態を憂慮した伊藤は初代内閣総理大臣就任とともに、引き続き初代宮内大臣を兼ねて天皇の意向を内閣に伝達することで、天皇の内閣への不信感を和らげ、伊藤の目指す立憲国家建設への理解を求めました。その結果、明治19年6月23日に宮中で皇后以下の夫人が要請することを許可し、9月7日には天皇と内閣の間で帰無6条という契約を交わして、天皇は内閣の要請がない限り閣議に出席しないことなどを約束しました。こうして伊藤の差配によって緩やかに天皇が新政の可能性を自ら放棄したのです。このように直接政治に関わらなくても国民に慕われ、天皇の威厳に満ちた生涯であったことは言うまでもありません。大日本帝国憲法草案、近代国家であることの証明として憲法を持つことは当時の日本の悲願でした。これに中心となって取り組んだのは伊藤博文です。1882年3月3日、伊藤は明治天皇から憲法研究のための党を命じられ、3月14日川島敦史、平田東介、吉田正治、山崎直胤、三好大蔵、岩倉朝貞、広橋健康、西園寺金持、伊藤美代次らを伴って党をしました。ベルリン大学のルドルフ・フォン・グナイスとウィーン大学のロレンツ・フォン・シュタインの両学者から、憲法は
その国の歴史、伝統、文化に立脚したものでなければならないから、いやしくも一国の憲法を制定しようというからには、まずその国の歴史を勉強せよという助言を受けました。その結果、ドイツ帝国の憲法体制が最も日本に適すると信じるに至ります。彼は日本に戻り、近代内閣制度を創設し、大日本帝国憲法の起草と公布で中心的な役割を果たしました。憲法草案は総理大臣伊藤を中心に、若手の井上小橋、伊藤美代治、金子健太郎の3人の若者によって作成されました。この4人は一緒に議論を始め、時には昼食を取らずに夕方まで議論を続け、夜は深夜12時頃まで議論しました。時には伊藤の考えを激しく攻撃し、伊藤がいい加減なことを言うやつめ、井上お前は不自由だと大きな声で叱ることもたびたびありました。しかし翌朝、彼は昨日の問題はまあ君たちの言い分を認めようと言っただけでした。これは無邪気な伊藤の人柄を示すものであり、この4人がより良い憲法を実現するために立場の違いを超えて激論を交わしたことを示しています。起草作業で最も苦労したのは、日本の歴史や文化、伝統をいかに憲法に盛り込むかでした。伊藤はヨーロッパでの憲法研究を通じて、欧米の憲法に基づく議員内閣制はキリスト教を基礎とし、各国の伝統と歴史に基づいていることを学んでいます。その結果、伊藤は天皇を国民の精神的支柱として崇めてきた日本の伝統に基づき、皇室を基礎とする憲法を起草することを決意しました。大日本帝国憲法は明治天皇の姿を思い浮かべながら、伊藤の頭の中で次第に形作られていったのです。明治天皇臨席のもと、枢密院で精緻な憲法草案が審議され、1889年2月11日大日本帝国憲法として公布されました。翌23日には衆議院選挙が行われ、第1回帝国議会が召集されました。欧米以外では不可能とされていた立憲主義がアジアで初めて始まったのです。第二次世界大戦後、アジアやアフリカの国々が独立し、民主的な憲法を持つようになりましたが、その多くがうまく機能せず独裁体制に戻ったことを考えれば、明治憲法と国会が立憲主義を継続し、それを中断しなかったことは高く評価できると思います。その礎を築いたのは伊藤博文です。大日本帝国憲法の起案に伊藤は深く関わることになりますが、日本の文化伝統を考察するにあたって、天皇の存在を文化として中心に据える結論に達したのも、日常の人間的なやり取りあってこそであると思います。明治天皇にはすでにその後の高騰につながる人間的な親しみやすさ、崇高さを体現されていたからでしょう。伊藤の性癖へ指導。伊藤は女性問題で首相を辞任したことがあり、その後復帰して結局4度首相になりました。明治天皇は伊藤の資財が少なかったことを知ると、10万円の俸給を与えました。当時の教師や警察官の初任給は月8から9円。大工や熟練工の月給が20円だったことを考えると、現在の価値に換算すると約20億円に相当します。新橋の芸者飛田千穂は伊藤の愛人として知られ、後に新橋の旅館田中屋の女将となりました。彼女はその経験を孫で女優の飛田恵子に伝えています。つまらない男と結婚するよりも一流の男の愛人になった方がいい。女性は男性に経済的な豊かさ、野心、勤勉さを求めます。どんなにイケメンでも家にお金が入ってこない男と結婚するよりも大物の妾になった方が幸せな人生が待っていると彼女は言いました。伊藤は同時に何人もの芸者と関係を続け、一人の芸者と常時を済ませると、もう一人の芸者を呼んで3人で川の字になって寝たといいます。また40度の熱を出してもそばには芸者がいたというエピソードもあります。伊藤が芸者に対していかに熱を上げていたかわかります。晩年伊藤はこう語っています。私は貯蓄欲のない貪欲な人間です。美しい家に住みたいとも、巨万の富を築きたいとも思わないが、
公務の後の余暇を芸者衆と過ごすのはこの上なく幸せであると、春情を満たす性の娯楽に自身の人生の周囲を見出していたのでしょう。それを支えるのが体力です。伊藤博文は非常に聡明な人物だったが体力もあったといいます。一日に4、5時間は眠り、常に上機嫌だったと言われています。いつも機嫌が良かったので疲れることがありませんでした。明治天皇は彼の健康は並大抵のものではなかったと言われ、山縣有朋がよく病気になったのに対し、伊藤が一度も病気にならなかったのも並大抵のことではなかった、あれは異常だと語られています。伊藤もまたその人間性を表裏なく開放的に表した稀有な政治家です。スキャンダルを極力秘匿し聖人君主を装うことに時間をかける現代の政治家とは起点が違いすぎます。そのような大きな人物であるからこそ様々な改革や創造を成し遂げることができたといえます。この伊藤を死の吉田松陰が草加玄瑞宛の書状で、リスケ、また進む、なかなか終戦家になりそうなと、また別の書状では蔡を取り学幼きも執事家にして花なし、すこぶるこれを愛すと後の伊藤博文を評したことは恐るべき人物目であったと感じます。暗殺。伊藤は満州のハルビン駅で安住魂に暗殺されて死亡しました。彼は妻の梅子に敷居をまたいだ瞬間からこれが永遠の別れだと常に言っていました。彼の訃報を聞いた梅子は涙を見せずに気丈に振る舞っていましたが、自筆にて国のため光を添えてゆき君と塩もえど菱掛けりなりと読んでいます。松下村塾で共に学び明治政界の良きライバルであった山縣有朋は伊藤の死を悼んで次のように読んでいます。語りあして尽くし人は先立ちぬ今より後のよういかにせむ。これらに対して明治天皇の反応は少々意外なものでした。明治天皇やその妻昭憲皇太后に仕えた女官として山川美智子という人物が知られています。彼女は1909-42年に宮中に出仕し、1914年に退官するまでの足掛け6年間天皇家の内側の奥深くをつぶさに目撃しました。伊藤の暗殺に関して以下のようなエピソードを残しています。この陛下を驚かせた事件は伊藤公がハルピン駅頭で撃たれたとの突然の情報でした。さすがの女将も伊藤が殺されたかとただ一言深いため息をおつきになりました。そして数日後の食事中、日本に連れて来られてからただ一人じいやじいやと伊藤ばかりを頼りにしていた朝鮮の坊ちゃんはさぞ心細いでしょう。かわいそうにね、いわば人質だから、この間東宮さん大正天皇が来た時これから仲良くして可愛がってあげなさいと言っておいたけれど、と板割りのお言葉をおもらしになりました元軍ママ。ここで言う朝鮮の坊ちゃんとは大韓帝国最後の皇太子として知られる李仁のことだと思われます。大韓帝国の高宗皇帝の息子である李仁は少年時代に伊藤博文の手引きで日本を訪れ、その後士官学校と陸軍士官学校で学びます。大韓帝国に対する日本の人質のような立場にあったのではないかと考えられている人物です。1910年の日韓併合後、日本の準皇族となり、やがて皇族の梨本宮政子と結婚しました。帝国陸軍では中将まで務めています。戦後は評判が落ち、対日協力者として帰国を拒否する者もいましたが、朴正煕政権下では李王家の末裔として厚遇されるなど、激動の20世紀の東アジアで数奇な人生を送った人物として知られています。明治天皇にとって李は自国に支配された植民地出身の王族と言えるかもしれません。しかし李仁を考察する上で上記の明治天皇の言葉はより複雑な意味合いを伝えています。また当時明治天皇が置かれた困難な状況も垣間見えるようです。畳の上で死ねないと思い至った男の人生ほど魅力的なものはありません。後世朝鮮は伊藤が思い描いたような歴史には進みませんでしたが、伊藤が残した様々な功績の上にその後の日本の社会的な基盤がそのまま乗っていることを考えると、その貢献度は計り知れないものがあります。
向こうの世界からやはり良い人生であったと思い返してほしいものです。ただ現代の日本人の有様を見て伊藤は何を思うのでしょうか。伊藤をはじめ稀有な政治家がこの時代に多く出たことはその後の日本の国運に大きく影響したと思います。